はい、というわけで今日はランちゃんが、秋田県のランちゃんがやってきてくれました。こんにちは。こんにちは。なんかあれですね、株価がドーンと上がってニーサが儲かるみたいなね、そうなんですいいらしいですよ、ニーサ。ランちゃんニーサやってますか？やってる。やってるんだ。ような。やってないようやってないようなよくわからないような。兄さんなら知ってる。あ兄さんなら知ってる。あお兄ちねゃん、まあ難しいことは人間に任せて、うんね、毎日遊んで暮らしましょう。で、兄さん私は幸せ。幸せだね。わかりました。じゃあ美味しいご飯食べて、明日はね、明日は体のリラックス、マッサージですね。マッサージ頑張りましょう。以上ランちゃんでした。さようなら。明日はリラックスですね。